こんにちは、さっさんです。先日ビタースイーツビュッフェ新宿ルミネスト店さんに行ってきましたので、その時の様子をお届けしたいと思います。100分で平日大人2700円、予約なしで入れるっていうところがとってもありがたいですね。でも予約するとね、もっといい特典あったりするらしいので、計画されている方は予約した方がお得かなと思います。で、こちらビュッフェ代の様子ですね。平日の夜ね、結構閉店間際に行ったので若干寂しい感じはあるんですけど、ちゃんと商品の補充はされていました。ただ限定のメニューはね、あったりなかったりしたものもあったんですけど、私なりに美味しそうなものをチョイスして食べましたので、全品揃ってはいないのですがご容赦ください。でまずね、各テーブルにこうやってビュッフェのルールのねメニューが置いてあったりして、それもすごい親切でした。急遽決めていったのでお腹のコンディションとか全然考えてなかったんですけど、まずはスイーツよりご飯って気持ちだったので、お食事系から先に取ってきています。まずはこういう時はね、忘れずにベジファーストしなきゃということで、サラダからサラダバーがあるんですけど、お野菜のサラダバーの他にデリ系のサラダも何種類か置いてありまして、このデリがねすごい美味しかったんですよね。意外って言ったら失礼かもしれないんですけど、こういうところってわざわざサラダバーにデリとか置かないことの方が多いんで、結構感動しました。そしてこれは1人ワンオーダーまでということらしいんですが、ライブキッチンでオーダーごとに作ってくれる博多ラーメンです。これ細麺でね美味しかったです。お熱いのでお気をつけくださいと言われたんですけど、やけどするほど熱いわけでもなく、猫舌の私でもサクサク食べ進めることができました。お味は結構シンプルでライトめな博多ラーメンです。しっかり豚骨のクリーミーな味わいもあって美味しかったです。ではパスタとか行ってみましょう。ビタースイーツビュッフェさんはパスタとピザがねいっぱい置いてありましたね。でピザは4種類あったんですけど、そのうちなんかあったかそうな3種類だけ持ってきました。マルゲリータ無難に美味しかったです。そして、これ炭火焼きチキンかな。これはなんかチーズ系のピザだったんですけど、生地もねまだまだあったかくてね美味しかったですね。で次がプルコギピザです。プルコギのお肉はほんのりプルコギ感ありましたけど、変わり種ピザとしては美味しかったかな。ハンバーグはねごめんなさい、普通でした。お弁当とかに入ってそうな味だった。そしてパスタ、この後3種類食べるんですけど、どれも美味しかったです。カルボナーラね、しっかりカルボナーラだった。カピカピ感もなく、しっかり出来たてのカルボナーラの味がしてとっても美味しかったです。これは意外と言っちゃまたこれも失礼かもしれないんですけど、パスタ美味しいとこってあんまないので嬉しかった。これは想像通りの味でした。そしてこのフライドチキンはね、フライドチキンというより唐揚げですね。でね、もうちょっとだけお料理が続きます。なんかパスタ2種だけだと寂しいのでケーキも乗っけてきちゃいました。で、これボロレーゼと、和風パスタなんですけど、この和風のパスタもね結構あっさりめで美味しかったですよ。チキンが結構ちっちゃく切られたのが入っていて、で、バター醤油、あんまり私パスタって普段控えてるので、こういうところに来るとここぞとばかりに食べるんですけど、どちらもね美味しかったです。ボロネーゼはちゃんとナスもゴロゴロ入っていて、お肉もがっつりしていたので良かったと思います。ただ味付けはやっぱりお子様もいらっしゃるからなのかマイルド系でした。でスイーツに行きたいと思います。ミニエクレア、一口で食べちゃってますが、中にクリームがパンパンに詰まっていて美味しかったです。辻利平さんとのなんかコラボ商品がめっちゃありまして、このロールケーキも大変美味しかったです。なんだろう、小豆がねなんか上の方に入ってて、そのゴロゴロ感とかも美味しかったです。でチョコバナナショートケーキ、これがねもう組み合わせ的に絶対好きなんですけど、想像を超えてしっとりしてて美味しかった。そしてこれは、またまたショートケーキなんですけど、抹茶といちごってことですね。ビタースイーツブッフェさんでは桜といちごと抹茶のフェアをやっていて、それでの辻利平さんとのコラボみたいです。でこちらライブキッチンで目の前で作ってくれるワッフルとクレープっていうのが名物のようでして、まずは、ワッフルいただこうと思います。これは桜といちごのワッフル、結構しっかりめに焼かれたワッフルの上に桜のクリームやいちご、あと白玉が乗っているんですけど、味全体的にはね桜シロップみたいな、桜クリームみたいなの味が強めで、いちごは生のいちごが乗ってます程度の感じでした。でワッフルがかなり固めに焼かれているので、なんかサクサクっていうか、サクサクしてるんですけど、もっちり感はねあんまないんですよね。だからなんていうのかな、ワッフルなんだけど
なんていうの、ちょっとビスケット感みたいなカリカリしてる感じ本当にでした。そしてこちらはね焼いてるとこ取れましたね。クレープも頼みました。せっかくなのでフェアの抹茶のクレープを頼んだ時の様子ですね。はい、こんな感じで仕上がりやってまいりました。わらび餅が2個乗ってて美味しそうですね。はい、でこちら食べていきたいと思います。なんか出来たてだからって自慢して見せてますねこの人で。クレープなんですけど、これはねなんだろうか、ちょっとたまたま私の運が悪いだけかもしれないんですけど、プレートにめちゃくちゃへばりついてほんと取るの大変だったんですよね。味自体は美味しかったです。抹茶のソースもほろ苦ぐらいの感じで、苦味はそこまで強くないかな。で、このアイスクリームと抹茶、アイスクリームとわらび餅クレープとかの組み合わせがとってもいい。でクレープ自体も抹茶味なので存分に抹茶が楽しめる一品だと思います。ここでこの日にビュッフェ台に置いてあった最後の生菓子たち全部持ってきました。スイーツはこれが最後になります。でまずねいちごのケーキ、これはね無難に美味しかったです。なんかムースケーキみたいな感じだったかな。でトリュフケーキはなんか言われりゃトリュフだなみたいな味わいでした。これはね紅茶の味がふんわりして美味しかったです。で抹茶シリーズで私はこれが結構お気に入りだったんですけど、ムースクレープ結構ムースがねっとりしててすごい食べ応えあって美味しかったです。このスフレチーズがねしっかりチーズの味がして結構好きでしたね。普段あんまり好んでスフレチーズケーキ好きなんですけど、スフレはそこまでなんですけどこれは良かった。あとこのチョコレートケーキねっとり濃厚で見るからに重そうな見た目なんですけど、見た目の通り重たくてこれは最高です。私チョコレートケーキ大好きなんでこのねっとり系は良かったです。そして、これコーヒーゼリーみたいな感じですね。カフェジュレっていうけどジュレかっていうほどなんか水分量なかったんだよな。なんかブリンって感じのコーヒーゼリーでした。はい。そして、このあんみつはねカピカピでした時間的な問題もあると思うんですけど、かなり乾燥しててなんかちょっと残念だったな。多分出来たて美味しいんだと思います。はい。でこれは最後桜モンブランですね。中に抹茶とか小豆とか入っていて、これもね結構美味しかったなと思います。なんかいろんな味が1個で楽しめて春を感じる一皿って感じでした。で今回カレーで締めてるんですけども、バターチキンカレーはねインドカレーとはちょっと違う感じでしたね。チキンと玉ねぎの入ったマイルドなカレーって感じです。キーマは普通でした。で今回の個人的ベスト3スイーツとお食事に分けて記載をさせていただいております。この日はたまたま仕事が早く終わってこの時間ならいけると思って飛び込みで行っちゃったんですけど、印象的にはお食事の質が結構高いっていうことなんですよね。なのでもしかしたらスイーツばっかり食べられないよっていう人にもお付き合いしていただけるようなそんなお店かなと思います。ではここまでご視聴いただきありがとうございました。またね。